北海道はでっかいどーん、うん、まい酒が飲みたいどーん、ジンギースカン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 乾杯、シータンの気ままチャンネル始まるよー。はい、始まりました、シータンの気ままチャンネル2021ということで、皆様今回もどうぞよろしくお願いします。前回はですね、スペシャルなゲストさんをお招きしまして、女子プロレスラーの倉垣翼さんという方に来ていただきまして、私たちシーツバコラボということで、音楽とプロレスとジャンルは違うけれども、ここからいろんな景色を皆さんにお届けしていきたいということで、いろいろとやらせていただいてるんですけれども、スペシャルなお知らせを、噛みました、噛み対応出ました。スペシャルなお知らせを前回はさせていただいたんですけれども、皆さんね、喜んでいただけましたでしょうか。音楽とプロレスと漫画というね、すごいコラボが、またね、ここから生まれそうな感じがしていて、今からね、もう今年の夏が楽しみですっていう声が、たくさん聞こえてきて、私たちもすごく喜んでたところでございます。で、ところでね、皆さんね、倉垣翼さんって一体どんな方なのかっていう素顔をね、もうちょっと知りたいなということで、今回もですね、実は来ていただいております。でもね、ちょっとね、呼ぶの怖いんですよ。私前回ね、呼んだ瞬間にいきなりね、ちょっと体当たりみたいなのくなっちゃったんで、今日はちょっとね、警戒していきたいなと思います。それでは心して呼びたいと思います。倉垣翼さんです、どうぞ。おりゃー、おー、危なかった。どうも、そう来ると思わなかったです。ちょっとボーンって飛んだね。読みが甘かった。ちょっと油断してました。というわけで、皆様改めて倉垣翼さんでございます。倉垣翼でーす。はい、皆様ちょっとね、改めまして翼さんお呼びしたわけなんですけれども、はい、今日はですね、翼さんのことをですね、いろいろとちょっとね、ほりはほり聞いてみようじゃないかということで、はい、皆さんにね、翼さんのことをいろいろと知っていただく回でございます。何でも答えていただけますか。はい、かぶってるかも。はい、というわけで、早速聞いていきたいなと思うんですが、はい、その前にですね、そもそも私たちなんで出会ったかっていうのが多分皆さん知りたいところじゃないかなと思うんですけれども、出会いのきっかけ、よかったらお話ししていただけますか。自粛の中に17アプリを、うんうん、はい、カンドリさんとタカコさんが生配信するっていうのを知って、アプリ登録して、うんうん、で見に行って、でも3日ぐらいに1回ぐらいしか配信をしてなかったから、他のところを見に行ってて、音楽のところで静香さんのところに出会って、はい、そこでなんだろう、ここの温かいこの場所はなんだろうみたいな、静香さんの人柄と歌と、そこにいる人たちの優しさで毎日通うようになりました、はい、うん、ありがとうございます。ねえ、実はその17ライブを、まあ、私も同じく自粛が始まった時にちょっと力をさらに入れていこうということでやってたんですけども、毎日昼と夜とやってたんですけれども、毎回ウミガメのアイコンの方が来てくれてて、でもある日になんか翼さんの紹介できましたって方が10人ぐらいいらしたんですよ。で、なんでこのウミガメさんはって思って、どんな力持ってる方なんだろうなってずっと思ってたんですよ。で、夏ぐらい、去年の夏ぐらいに、実はプロレスラーなんですってことを明かしてくださって、あ、なるほどなと。ただのウミガメじゃなかったなと。で、もうね、それから、せっかくね、このしんどい時期に出会えてるので、今ね、たくさん苦しい思いされてる方も多いと思うので、何かね、私たちから新しい世界というか景色を、一人じゃね、できないこと、いろいろとコラボレーションして、みんなに届けていけたらいいなっていうところからシーツはコラボが始まったとね、うん、もう本当にね、見つけてくれてありがとうございます。いえいえ、はい、最初はちょっと
プロレスラーの倉内翼ですって言うと、うんうん、みんななんか構えちゃったり、はい、まあ、静香さんも怖くなっちゃうかもしれないしって思って、もうなんか、もう本当に、ウミガメの写真で、普通に入らせてもらって。ね、結構私、アイコンとかで、あ、どんな方なんだろうってプロフィール見たりとかするんですけど、もうプロレスラーっていうなんか全くそういうの感じられなかったので、あ、なんかダイビングとかされてる方なんですかみたいなね、こと聞いたりとかして、まさかまさかのプロレスラーの方で、今日コスチュームもね、すごい素敵なコスチュームもね、着ていただいておりまして、素晴らしいです。もうオーラがね、オーラがすごいです。はい。じゃあね、そんな翼さんなんですけれども、はい、そもそもね、プロレスラーを目指そうと思ったきっかけっていうのは何だったんですか？きっかけは、はい、中学生の時に友達が誘ってくれて、うん、まあ、近くの体育館で試合あるから、はい、これ行こうよ。おで、見に行って、うん、友達は、うんうん、ああ、プロレスこういう感じなんだ。で、うん、終わりで、はい、自分はもうすごい。釘付けになっちゃって、なんだか、すごいって。へぇみんなすごい頑張ってんなっていうのが、うん、すごい、なんだろう。もうだから、プロレス見に行って、パワーをもらって、明日の持久走頑張ろうみたいな。おでも、パワーもらって普通は終わりじゃないですか。やろうって、ね、そこから。そう、高校で進路を決めるときに、はい、なんかその、何がやりたいかって考えたときに、その、パワーをもらってたプロレスを、はいはい、自分が逆にパワーを与える存在になりたいなっていう気持ちに変わって、で、プロレス、のオーディションを受けたいな。すごいですね。だって怪我とか、そういうのもつきものじゃないですか、ね。怖いとかもなかったんですか、全然。はい。いや、不安はすごいあった。変形脱毛症になったし。そんなことが。そう、まあ、親とかはね、絶対、大学とか、なんか、行けるなら行ってほしいなって感じで。そうですよね。すごい悩んだ感じ。やっぱりね、ご両親も、なんかプロレスやるんだ、あ、そうですか、じゃあ頑張ってってならないですもんね、普通ね。やっぱりね。やらね、見せたら、テレビで、もし見ちゃったら絶対やりたいって言うと思うだろうから、はい、あえて見せないように育ててきたのに、見ちゃったみたいな、なんでみたいな。一番やってほしくない職業だって、最初は言われてて。はい、じゃあもうその時大反対でした。ね、ご両親もガーンって感じで。もう本当にってね。そっかそっかね。そういうところがあっての今ということでね。今もう何年ぐらい？今は、はい、デビューからだと、うん、もうだいぶ27年目ぐらいになるのかな。おー、すごい。うん。で、ちょっとまあ3年ぐらい離れてる時期があるから、はい。それで今24年目。すごいです、皆様。ねえ、もうやっぱ好きじゃないと続けられないんですよね。本当に。本当だね。ねえ。と思います。じゃあそんな翼さんなんですが、得意技、よかったらぜひ皆さんにちょっと紹介というか。はい、あ、はい、はい。アルゼンチンバックブリーカー。うん、ここに担いでね。はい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 。よくやられてますね。はい。他にはあとは、はい、ムーンサルトプレスとか、ラリアット。おー、やっぱ、ね、素敵な腕をされているので、これでやられたらもう、やばいですよ。それは飛びますよ、私。それは飛びますってね、素晴らしいです、本当に。はい、ということで、ここまでね、いろいろとお話を伺ってきたんですけれども、プロレス以外の素顔をね、もうちょっと、探っていきたいなと思うんですけれども、はい、誕生日血液型よかったら教えてください。うん。1975年12月7日生まれ。はい。で、血液型は O でーす。お、一緒でーす。私も O でーす。チーム O。チーム O。イェーイ。いいですね。えいえいよいいね、いいね。じゃあ、好きな食べ物は何ですか？焼肉でーす。お、やっぱプロレスの試合の前は食べたりとかするんですか？うん。食べれるときはそうだね。うん、肉と。うん。で元気いっぱい。もう素晴らしい。なんかね、パワーが。うん。ね。前日にやっぱ肉食べると、うん、次の日の試合の時の
目の色が違います。お野生的、ね、うん、本当に本当に、変わるもんなんですね。あの自分はね、うん、うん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 、素晴らしい。はい、じゃあ、好きな動物は。お動物みんな好きで、はい、うん、犬も好きだし猫も好きだし、うんうん、ね、ラマとか馬とかあとアザラシとかも好きだし、おあと、まあ、ゾウさんは、うん、市原ゾウの国に、うん、お母さんが連れてってくれてからすごいハマって、うん、ゾウさんのショーとかを見てると、はい、みんな本当尊敬だなと思って、はい、本当尊敬してる動物はゾウさんです。うん、私も翼さんのご縁でゾウの国に連れてっていただいたんですけど、うん、あの絵を描くゾウさんたちがこう鼻で絵を描くんですけど、うん、私より上手いんですよね、うん、すごい、うん、オーラとかも全然勝てない、ね、うん、才能が素晴らしい、やっぱ感性というか頭いい、うん、ね、素晴らしいです本当に、うん、もう動物全般が大好きと、うん、いう方、それはね、ウミガメのアイコンできますよね。そうだね。まあね、ダイビングの免許も取ったりしたから。うん。そう、あと本当に、ウミガメさんも神聖だなと思って。はい、海の中で目が合うんだよ。え、そんなことある。なんか、海藻をそこで食べてて、空気を、あの、水に上がっていく途中を横を泳いでると、はい、何つって、その目がすごい綺麗なの。すごい、これ動物のこと語ってもらったら、なんか30分ぐらいいけそうな感じがしますね。もう大好きってなんか伝わってきますね。ねえ、素晴らしい。ありがとうございます。はい、じゃあ、趣味は？趣味は、はい、まあ、夏に海に行ったり、うん、ドライブ行ったり、あと温泉とかが好きだけど、まあ今全然行けてないんですけど、うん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 、海がね、なんか似合う感じがすごい、うん、まあでも海水浴場行かないけどね、うん、その地元の人だけが行く、人が全くいない岩場みたいなところで、まあバーベキューとかしながら、うん、いいですね、いいですね、うん、じゃあね、ここまでね、いろいろこう話を聞かせていただいて、まあ、プロレスっていうね、お仕事をされてながらも、動物が好きだったりっていうね、そういう一面もある翼さんなんですけれども、うん、子供時代、どんな子供だったんでしょうか？天真爛漫な野生児。うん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 、お腹すいたら、畑の、まあ、自分とこの畑のキュウリとかトマト。うんうん、はい、うんうん、これ水分補給だからっつって友達たちもうびっくりしながら、へえ、あとそう、ニワトリをすごいいっぱい飼ってたから、うん、ニワトリ小屋にいることが多かったですね。ね、悪いことするとね、お母さんとかお父さんにね、ニワトリ小屋入ってろっつって、鍵閉められちゃって、まあ自分でね、爪で開けれちゃうようなあれなんだけど、ちゃんとね、ニワトリたちと一緒にこう、うん、怒られた頃ここにいますみたいなので、ここって横はね、いっぱい取りに行った。普通ないですよね、なんかこう、私もね、ちっちゃい頃怒られて、じゃあもうお尻に入ってなさいとかって言われることあっても鶏がなくて。そう、100羽ぐらいいるからね、100羽以上か。鶏たちと一緒にね、小屋の隅におられて。すごいですね、想像するとなんかもう。すごいです。なんかね、恐るべしに蔵が来て、っていう感じですよね。はい、ありがとうございます。じゃあ、ちょっとね、せっかくこのチャンネル見てくださってる方もたくさんいらっしゃるので、せっかくなら、阿部の好きな曲をよかったら教えてください。はい、うん、一番は、やっぱ会いに行くよ、はい、私の場所映画。本当に好きで、まあ、うん、その曲を聴いて出会ったような感じで、うんうん、そうですね、自粛期間中にこの、うん、YouTube を再開して2つ目に上げたかな、皆さん過去のね動画遡っていただければ確か2つ目ぐらいの動画に上がってたと思うので、ぜひよかったらね見ていただきたいなと思うんですけれども、うん、その曲にねすごいこう、うん、ハマってくださったというか、うん、それがあっての今っていう感じですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。それではですね、そんな翼さん、実は最近新しいことに挑戦を始めたということで。そうなんです。何でしょう？ギターを。お素晴らしい。
1ヶ月前に、うん、なんかギター練習したいなって急に思って。おーすごい、もう指もねだいぶもうね見えてるのか、多分あ見えてますね、見えてますね、すごいギターの指になってきた、ね、すごいですね。実は1月24日の阿部静香の配信ワンマンをやったんですけど、その時にねちょっとサポートで来てくださってたんですけど、そこでデビューを実はね弾き語り弾き語ってないかも弾きデビューをねされて緊張しました。うん、驚くほど緊張した指がバタバタ、ただでさえちゃんと抑えれてないのにね、わなわなわなって、絶対抑えれないやつだからね、ちょっと指の運動を入れたけど、うん、あんま変わんなかったあんなに緊張するんだな、ミュージシャンすごい。いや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 、プロデューサーの方がすごいですよねえ、まあどっちもすごいってことでねえ、じゃあギターもね始められたってことなんですけど、はい、今後シーツバコラボで何かやりたいこととかってありますか。あねえ、なんか、うん、ねえシーツバで、うん、海泳ぐぞおとか、キャンプするぞみたいのもいいな、うん、キャンプしたい、キャンプしたい、ね、でもただ虫がねそういない時期にやりたいね。そう、私も虫嫌いなんですよ、うん、もう二人とも虫が、うん、うわーっつってね、さね叫び声で誰かねね、なんか周りの人たちがびっくりしちゃう、そうそうそう、びっくりしちゃうね、なんかすごい悲鳴が聞こえてきて大丈夫かみたいなね感じで二人でギャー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 言ってる、熊がいるぞって大丈夫そうなんですうわーってたまにね熊の鳴き声みたいなの、うん、出ちゃうから、もう虫にびっくりして、いやそれは大変ですね。私もあれですよ、虫とか見るともううわーってもうすごいこう、うん、もうパニックで、トマトのヘタとかあるじゃないですか、うん、トマトのヘタとかでも虫に見えちゃったりとか言ってもうヘタとかをなんか友達とかにうーとか言われてやめろーみたいなもうそれぐらい虫がダメなんで、うんうん、ちょっとなんかキャンプ大丈夫ですかね。あーねー、うん、今までほら家の中にテント張って寝たことしかない、はい無理が良すぎてそうそうそう、外無理だからここに貼ろうみたいなその発想なかなかないね、でも、うん、ね、挑戦してみたいなと、うん、おじゃあ今度いつかね、うんうん、やりましょう、ファイヤーっつってこう火をね落として ね、それはやりたいね、うん、そんな日が来たらぜひ YouTube で、うん、ね、やりたいですね、はい、見てもらいたいね、うん、なんか何回悲鳴をあげるのかカウントあの、ね、注目ポイントそこみたいな、ね、いつかというかやりたいですね、実現させたい、うん、はい、で私もねせっかくギター始められてで、うんうん、私もね、ギターでなんかね歌というかね歌の方でもコラボできたらなとかって思ったりしたんですけど、うんうんね、なんか後々にこうね夢が膨らみますね、いろんなことを、ね、うん、やっていけたらなと思うので、うん、ぜひね今後とも皆様よろしくお願いいたします。はい、というわけで、前回ね漫画とのコラボが始まるっていうこともお話しさせていただいたんですけれども、うん、このあとね一体どうなっていくのかっていう、うん、多分いろんな夢がね膨らんでいくと思うので、ぜひ皆さんね楽しみにしててほしいなと思います。じゃあ最後になりますが、はい、あれですかね、今回もすすめファイヤーで、はい、締めましょうかね。はい、それでは皆様、今回も概要欄にね、つばささんの SNS、ブログの情報も貼らせていただくので、そちらもチェックしていただきたいのと、阿部静香の、無料配信アプリ17ライブに来ると、私だけじゃなくて、つばささんともね、お話が。あ、コメントで。うん、はい、コメントで、ね。お話ししましょう。ねえ、すごいですね。YouTube 見ましたとか言ってもらったらめちゃくちゃ嬉しいので、うんうん、ね、ぜひ気軽に絡んでいただけたらなと思います。はい。はい。一七でもお待ちしております。では、すすめファイヤーで、はい。行きたいなと思います。それでは、行きましょう。はい。すすめファイヤー、ありがとうございます。というわけで、今回は倉垣つばささんをお迎えしての YouTube チャンネルでございました。ぜひ皆様チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではでは皆様また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。バイバイ。
ね、誰もいなくなったんだけど、誰もいなくなったよ。